11月1日は犬の日。111でワンワンワンと読ませる語呂合わせから犬の日とされています。2月22日が猫の日っているのと同じですね。昨今は気持ちが悪いくらい猫可愛がりの潮流がありますね。何かにつけて猫可愛いって出てくるんだけど、何らかの理由で飼い猫が可愛くなくなったらどうなるんだろう。途端に冷遇されるのかしら。お姉さんはペットを飼う気はないのだけど、猫か犬かと言われたら従順な犬を選ぶわね。11月1日は他にもこんな日になってます。他の日も紹介しているので、よろしければご覧になってくださいな。